では特集キャッチです。壊れた陶磁器を修復する伝統的な金継ぎの技術で年間400件の依頼を受けている女性が福岡県にいます。陶磁器とそれにまつわる思い出を修復する女性の技術を FBS のカメラマンが追いました。もう割れたお皿をもう眺めることしかできなくて、もう気持ちがですね、もう本当張り裂けそうな感じで、大事な思い出のものをもう一度蘇らせることができる。ただ直すだけじゃなくって、その傷跡もより美しくなる。思い出を蘇らせるその工房は福岡県太宰府市にありました。金継ぎ師の樋口真也さんです。金継ぎは木の樹液でできた漆を使い、欠けたり割れたりした陶磁器を修復する伝統的な技法で、樋口さんは15年以上この仕事に携わっています。同じような割れに見えて全然一個一個違うんで、素材も違うし割れ方も違うし。金継ぎの依頼は年に400件、丁寧な仕事に定評があります。割れてしまったらそこで終わりっていうのがもう一度蘇る感じですかね。直したことによってより大事にしたいっていう心が芽生えるので。この日工房に届いたのは、結構しっかりバラバラに割れてますね。結構厚みもあって結構難しそう。割れてしまったお皿、手紙も添えられていました。金継ぎを依頼した岡本誠二さんです。およそ半年前に手を滑らせて割ってしまったのは大切な思い出のお皿でした。娘が、そうですね、小学校3年生か4年生の時ですかね、父の日に作ってくれたと言いますか。岡本さんが男で一つで育てた娘のいちかさんが10歳の時に絵付けをしてプレゼントしてくれたといいます。いちかさんが成長し東京に巣立ってからも、岡本さんはこのお皿を大切に使い続けていました。どんな高価なお皿に、料理を盛るっていうことよりも、娘が作ったお皿で料理を盛って食べるっていうのが、より料理が美味しくなったり楽しい気分になるっていうんですかね。かけがえのない思い出の修復、樋口さんの腕の見せ所です。子供の絵が一番大事なので、金があまり主張しないように花を添えるような感じで直したいと思います。全部天然のものでできるんですね。本当ナチュラルなものだけで完結するっていうのが漆というか金継ぎのすごいところだと思ってます。思い出の絵を邪魔しないよう継ぎ目は極力細く、樋口さんの思いが筆先に宿ります。割れた器をくっつけて仕上がるまでにやっぱ 2,3 ヶ月かかっちゃうんですよ、接着剤であれば1日とか2日でできちゃうものを
もう丁寧に丁寧に育て上げるという感じで仕上げていくんで、何でもねスピーディーなこの今の時代とは逆行しているような気がするんですけど、そこが好きです。普通だったら隠してしまいたくなるところをあえて金で見せることで、よりその傷跡の美しさが際立つような気がして。金継ぎを依頼してから2ヶ月後、岡本さんのもとにお皿が戻ってきました。10歳の市香さんが描いたお皿いっぱいの絵が金色の花を添えてよみがえりました。すごい感動してます。あ、娘との思い出ですよね。まあ、感じれるのは、言い表せないですね。なんか本当気持ちになりますよね。もしもし、見て。素敵なお皿に変わったよ。綺麗に作るよね。まあ、あの割れた時のショックからなんかちょっと立ち直ったって感じ。割れたことで終わってしまわずに、さらにこう直してその器を手に取った時に、今までの思い出が蘇って次に続いていくっていう、その途中のことが金継ぎかなと思いますね。器が欠けたり割れたりした時の悲しみを新たな愛情に変える樋口さんの金継ぎ。生まれ変わったお皿は大切な思い出とともに受け継がれます。